Now go!聞こえますか？これで大丈夫ですか？聞こえますか？申し訳ございません。私のですね、オーディオマネージャーの方がですね、声を遮断しておりました。これから、5杯、25杯から30杯になるまで、ここまでの間でございますが、あれですね、すみません。本当に酔ってるのに、ろれつも回っていない。お酒を飲むと心拍数が上がってしまいます。なので、ため息、なんだろう、多くなりますが、ここは25杯から30杯まで、本当に30杯まで行ったことはございませんが、ここからお付き合いいただく方、パート何部だっけ？パート6の続きになって、しまいますが、25杯から30杯までのお付き合いになってしまいます。お願いします。それでは皆さん、続きです。お願いします。体力1。1ダメージも食らってしまったら終わりです。もうありがとうね、なおみちゃん。なおみちゃんがいなかったら私ね、ラジオどうしようか。パンチ自分自身にパンチ、顎の方にね、思いっきりパンチ殴りました。もうね、本当に、そのぐらいやってられないぐらいの酔っ払い具合でございます。なおみちゃん、いってらっしゃい。お出かけ、いってらっしゃいね。白夜ちゃんもね、お料理の最中だかもしんないけど、料理ってのはちゃんと火を見て、食材見て、ちゃんとね、料理しないといけないから大変かもしれないけど、少しでも、煮込んだり、炒めたりする時間のね、共にやりたいと思うわね。というわけで、26杯目いきたいと思います。やばい。本当にやばいかも。本当にやばい。これから先は新境地。多分27杯目以降か。本当に新境地。新記録って言ってない。新記録でございます。大竹酒一杯。いただきまーす。はい、続きましょう。Now go! 実はもうできた。そうなんですね。まあ、そこらそうでしょう。できたないようにするのはそういうことでございます。ダメージ食らいたくなかった。本当はダメージ食らいたくなかった。
だ、降りてくれなかった。まあ、そりゃそうでしょう。長くかかっても、十何時間、煮込んだ、筋肉などといった、本当に手の込んだ料理になってしまいます。まあ、そういった、本当に煮込んでしまう料理以外ですね、され物はございません。はい。皆さん、昨日はお疲れ様でした。めめさんいらっしゃいませ。こんばんは。もうこんばんはの時間ですね。17時14分。もうそろそろ15分の時間でございます。もう、左上の方のカウンター見ていただいてわかると思いますが、今回はですね、枠を、再度取り直し、通信環境の、せいでございますが、枠を取り直しでございます。25杯から30杯までで終わりたいと思います。ここの通常ステージが勝てんだけでございます。本当に勝ちたいんですけど、酔っ払っていっちゃ勝てんかもしれん。でも、少しでも、道中の、経験値になればと思って、やっております。あれとタブがいる。あれとタブ。27杯に行きましょう。負けてやった。大竹酒一杯。いただきます。めいめいさんも、今日の朝方まで9時までお疲れ様でした。私の大好きなお酒を断ってまで、挑んだラジオ放送をあんなぐだぐだになってしまって、本当に申し訳ございませんでした。本当は、いろんな企画をですね、用意したんでございますが、少し、計算が狂ってしまって、私の、あれですね、司会進行能力が全くない、せいで、あんなグダグダになってしまいました。申し訳ございません。というわけで、もう一回行きましょう。っていうのはですね、危ないなーって感じでございます。乗れた、ありがてえ。ノーダメージここでクリア。オッケーです。ノーダメージクリアしたことをですね、感謝でございます。ここは危ない。玉投げ自体。的当てのボールをですね、かわしつつ、消える足場を、いい感じに挑戦していきましょう。そして、邪魔してくる、ロボットたちを、突破ですね。体力1の状態で突破。いい感じの笑いだったらいいんですけど、私としては、満足いく結果に残せなかったので、とても残念と思っております。また負けちゃった。ここほんと突破したかった。バーンチ。オッケー。行きましょう。では、28杯目行きましょう。口内炎ができてめっちゃ痛いんですけど、どうしたらいいですか？
あっち出なかった。大竹酒一杯。じゃあ、いただきたいと思います。はい、それではカップヘッド。リトライで Now go. ランゴーこれはとってもしょうがない。黙ってるのは本気なんかし。オッケー。このベナル欲しいんですけど、また次回よろしくね。ありがとうございます。次回があるなら、お呼ばれするなら、本当に私のやりたいことをやりたかったんですけど、まあ、しょうがないですね。負けよ負け。いや、リトライはリトライ。ゲームオーバー、ゲームオーバー。さあ、29杯目。おちょこで日本酒。夕方付近から、ほぼ昼間。何時間だ ?1 時間半ぐらいか。初めてのこれ版での長時間放送でございます。本当に、この、前のアーカイブになりますけども、もしも、記念枠を開くのならば、今までやったゲームをですね、お酒抜きで、クリア配信耐久をやりたいと思います。本当ですよ。あるならば、この YouTube 上で、私がですね、100人ぐらい突破するぐらいならば、私はその配信をやりたいと思っております。皆さん、こぞって、私のことを、登録いたしてくれるとありがたいと思います。でも負けちゃった。大竹酒一杯。いただきます。はい、また次回よろしくね。ありがとうございます。次はですね、できるだけ、人数を絞られた状態でお願いしたいと思います。これかな。ダメだ。はい。これで終わりでございます。本当に申し訳ません。ろれつが回っていない。これで終わりでございます。少しお水をください。本当の意味、私の人体がですね、悲鳴を上げております。早く寝ろ。早く、肝臓の方にいたわれと。しかも、お酒を飲むとですね、喉も渇く、膀胱の方がですね、早くなってしまいます。申し訳ございません。飲んでしまいましたか。
要は、トイレに近くなります。見えてますかね。トイレに近くなります。そういった意味でですね、私、限界を持って、週末、朝まで、いいんですよ、シム先輩。全然大丈夫です。なんか、モデレーターとして、めいめいさんのところにちゃんと張り付いてないとダメなんだと、思ってしまった。私が少し、頭が硬かった、そういった節がございます。ちゃんとですね、コラボ相手の方の、視点の方も、URL の方をしてですね、簡単に飛ばせる方に、ようにですね、出さないとダメだと思ってしまった私が、頭が硬かったと、思っております。なのでね、次回からはできるだけ私の負担が軽くなればと思っております。はい、そういった意味で、シムパイセンにはね、全然恨み、つらみはございません。おつまみください。純子いらっしゃい。でもね、もうこれで終わり。今食べてるのは片揚げポテトと薄塩味。入れてるかな。片揚げポテトの、入れてないかも。薄塩味ですね。さすがにね、私もね、ここまで飲んだことはない。多分新境地。初めての新記録。30杯おちょこで日本酒を飲んだことはない。ので、ここで終わらせて、もうダメだ。ろれつも回ってない。視界もぼやけている。視点も定まっていない。嫉妬しないで、本当に。私はモデレーターっていうお仕事をいただいた以上はね、やり通さないとダメっていう、義務感があって、だからこそね、モデレーターとして選ばれたくなかったんだよ。本当の意味で。私の枠だから言うわね。モデレーターって、お仕事っていうイメージがあるのよ。だからあまりその楽しい配信者さんの方に行くっていうイメージよりも、モデレーターとして行かなきゃっていうイメージの方が最優先に湧いちゃって、あんまり行きたくなくなるっていう、もんがあって、辛かった。昨日は辛かったね。だからこそ、ちゃんとね、オファーをいただいたね、ラジオ配信はね、ちゃんとやりたいと思ってたのね。でも、いろんな方がね、いろんな風に、自由に発言、してくださったのはありがたいんだけど、私のね、指導のもと、進行をしたかったし、面白いように行きたかったんだけど、本当に申し訳ないと思ってる。というわけで、30杯目、これがラスト。本当の意味の新記録。30杯も行ったことからゼロになっちゃった。30杯目。行きたいと思います。
もうね、ベロンベロンのいいところ。大竹酒いっぱい。いただきまーす。はい、ごちそうさまでした。では、Exit to Map。エンディングトークを、言ってから、やめたいと思います。30回もゲームオーバーしてもここに、ここをクリアすることができなかった。ということは、徐々にこのゲームはどんどん難しくなっていくことが示唆しております。というわけで、ここまでのお相手は、日本酒をおちょこで30杯飲んだ、大竹桃でございました。では皆様、最高人数7人、アーカイブを視聴してくださった方、ありがとうございます。本当に感謝。頭が上がらない。足を向けて寝れない状態でございます。はい。というわけで、本当に枠を閉めないと私が、やばい状態でございますので、枠を閉めたいと思います。大竹桃でございました。皆さん、また次回まで、お会いしましょう。皆さん、バイバイ。